こんにちは。ラディスローのリトラーに頼まれて助手を探すところから続きなんですけども、今日もちょっと周り見てからにしようかなと思っていて、今日はね、アクアベイルに行こうと思います。はい。でね、気づいたんですよ、これ早く行けるの。ほらほらほらすごくない？ここから見るか。ここがあれか、統計量かな、ボリューかな。ちょっともうなんかあんまり覚えてないあんま覚えてないんですけど、こっちが統計量か。大きい大陸だから島見にくいな。全然覚えてない。入ってみるか。あ、統計量だ。久々に来るな。いつの間に空に屋根がついたんだそうね、ここもすっかり平和になったかな。あー、セインガルド近海の孤島で大規模な爆発事故があったって話じゃないか。なんだか物騒だよな。そうだよな、気持ち悪い空だよね。戦争に使うのに船を取り上げられた時に改造されたから直さないといけないんだ。カニがいっぱいある。そうだ、これでも見て回れるんだよな船。普通に行けるとこ回っていくか。懐かしの空に何かあるね。特にでもそんなに見るものがない気がするアカベイルは目をつけてるやつは少ないから、ハントするなら今のうちだな。道具屋さん、多分ジョニーとかとも会えると思うんですよね。食材屋、待ってる待ってる待ってる。あ、グルメもいけるな。どこのあれだっけ。エレノア様もちょっと見たかったな。っていうかフェイトとジョニーのドロドロ話を聞きたい。ドロドロしてないだろうけど、ジョニーが身を引いただけかもしれないけど。そっか、ニャンジャタウン、ナンジャタウンにも行くか俺の住んでるジェノスは全然違うんだな。すでに島が浮いてるなんて初めて。いやいや、君の町でも浮いてるからな。みんなやっぱ何代何代って感じだわ。素晴らしい。そんな何年ぶりかとか言うぐらい大変だったんだな。空の上にお城があるんだぜ。偉い人が住んでるんだよ。お兄ちゃん夢のようなことばっか言うもん。空の上にお城があるわけないじゃないな。なんかでも変なものはあるよね。あ、そうだ、じゃんけんが好きなのちょっと変わったおじさんが住んでるんだ。それ行ってみてもいいけど、じゃんけんだからな、ただのどうしようかな。覚えてたら行こうかな。っていうか、これで行けんのかな、まだ角笛だけしかないけどいけるかどうかがちょっとわからないですね。上空に現れたのは絶対事件の香りがするの。エレノア様が生きていらしたらこの町ももっと違っていたでしょうね。へえ、ずっと前に亡くなられたけどお優しい方だったんです。会ってみたかったな。この水路にもいっぱい魚が泳いでたんだって。いつの間にかいなくなっちゃったんだ。
何何これ、もう一回言って。水の言葉。F26 鍵を取り、30秒以内に魔法使いに体当たり。あ、26回ってことこれ。あれじゃん、体当たりなんてするの、あそこ。何これ、てて、多分あのヒントだな。 F26 鍵を取り、30秒以内に魔法使いはいそうな気がする、その辺に。体当たり、結構先だけど。ミツじゃん、こんなん教えてくれる人いるんか。ちゃんとやっぱ聞かなきゃいけないかね。ちょっと水のある場所だけはきれいにしとかないとね。お空の屋根は穴ぼこだらけ。そうね、ただ穴埋まってくからね多分ね。セインガルドはきっとこの国が攻撃してきたと思ってるはず。ああでも持ってくる人いた、思ってる人いた。復讐してくるなんてことになったらどうしよう。でももうそんな心配ないけど。セインガルドは大きな雷を落とされたというじゃないか。奴らはきっとわしらのせいにしてるに違いない。あ、そんな気持ちがあるんだ。自分に逆らう者、地位を脅かす者に対して容赦ない。ティビリウス大王はとても残忍な方でしたな。ティビリウスはね、強かった。自らの快楽を追い求めて生きる、それもまた人生。他人のために尽くして生きる、それもまた一つの生き方。私は自分が何のために生きておるのかについてを考えてみたことがあるかの。ここに来ると考えさせられますね。まあそうだな、そういえばなんかティベリウスとかよりもやっぱバティスタが印象が強いですね、個人的に。だけど、あと船か。どこに行こう、民家、民家に行こう。お城に行ってももう誰もいない。出てた、同じか。おばあさんはもうライスボールじゃない、おばあさんだよ。おばさん寝ていると。通れない、変わんなそうだが。民家、武器とかはいっか。お城だけちょっと見たいかもしれん。もしかしてあのさ、なんかお金取ってくる兵士とかまだいるんかな。みんな秘密の言葉言ってくる。なにこれ、書いとく。これも F11、一番下が10秒。なんなのこれ。そして上、なんなんだろう。あれが言えるのはここまでかな。教えてくれるけど
かんないね。統計像こう。久々にお城。またいるよ、お前。いいえいいえ買わなそう。じゃあ次また違うところに行きます。アクアベイルの、さて次試練に行きました。久しぶりの船は出せないんだ。おじいさんありがとう。風が変わったの。ここなんだ。獣道。食い物ばかりだよ。本当だ。お肉ばっかりだね。で、ここもちょっとちゃちゃっと見ようかなと思います。すっごい久々に来る。変わんなそうな気もする。変わんなかったらちょっとカットですかね。あ、俺さ知ってるんだ。シンガルドを攻撃した謎の物体、実は天地戦争のあれや、なんだっけ、なんか忘れてたわ。でもちょっと覚えてる。ちょっと覚えてる。すごいな。へえ、やっぱそういう知識のある人もいるっちゃいるんかね。へえ、いや、あんな酔っ払い意外だったわ。あ、これ懐かしい。で、やべやのご主人の仕事聞いたな、これ確か。なんだいちゃん。欲しい、この猫の像。おいら、ジョニー様のこと好きだぜ。だって変なんだもん。いや、ジョニーいいよね。結構私お気に入りなんですけど。リンガルドじゃないよ。おじいさんもセインガルドのことを心から憎く思っていたわけじゃないんですよ。まあ喧嘩友達みたいなもんですかね。そんな。セインガルドは緑あふれる自由で美しい国って旅の人から聞いたことあるわ。うちの建国者だって元はセインガルドの人だったし、仲良くできれば素敵なのに。あ、これは他の人には内緒よ。これからのアクアベイルはもうね、安心だと思うよ。いろんな国とね、関わり持とうとしてるっぽい噂がいっぱいありましたもんね。アクアベイルと、まあ、交易するとか。フェイトはいいやつだもんな。あの空の壁は一体誰がどうやって作ったんだ？どういう仕組みなんだ？ねえ、どういう仕組みで固まってるんだろう。土を巻き上げて固まってるわけでしょ。巻き上がってか。壁みたいのができたじゃないか。なんだか建物まで立ってるように見えるんだが。建物。ティベリウスも死んだ今となっては不憫なやつに思えるな。建物も建ってるってどういうこと？ちょっと見に行きたい、早く。見に行きたいなぁ。ここ可愛いよね。未だにあのピロンの謎は解けません。あ、ポイズンチェックとか売ってる。買っちゃおうかな。1個ぐらい。全然手に入んないんだもん、そのアイテム。
ヒロン何なんだろう。いつかクリアするまでに私分かる日が来るんだろうか。もう外怖いよ。まさかあの鍾乳洞がマリオとつながっていたなんて。あ、そうだ、ありがとう。あれのおかげでなんとか行けました。はてわしはなんでこんな大怪我をしとるんだ。まさかセインガルド兵がまだそんな感じになってんのか。お大事に。海の向こうのセインガルドでは大変なことが起きてるっていうじゃないか。あっちも大変だね。そう、大変なのよ。そうだ、試練のお屋敷も行きたいな。ジョニーはこっちにいるんだかあっちにいるんだか。お空にもきっと人が住んでるんだよ。すごいね。試練って書いて。ふふふ。で、ようこそ。これだ。シンガルドと和平を結ぶって話はどうなったんだろうね。気になるね。なんでもセインガルドじゃ古代の兵器が海の中から発掘されたらしいね。もしかしてそれを使ってここに戦争を仕掛けてくるんじゃなかろうね。今それどこじゃないからな。地上で争ってる場合ではないよ。けったいな格好をしてるけど。またさ、あのヒントみたいのくれる人いるかもと思うと話しかけなきゃってなってるよ。すごい。あれ何だったんだろう。おじいさん、うちの娘が二人揃って働きたいなどと泣かしおる。母親の教育。いやいや、いいじゃないか。住んでるんかな。人は住んでないだろうな。自然家の三男坊、相変わらず風雷坊を決め込んでるらしいけど、前よりはこっちにも顔出すようになったみたいだ。そうなのか。ちょっと帰ってきたりしてるんだ。これも不思議だな。変なプレートが気になる。ほんと不思議。部屋がいっぱいある。最近は静かに暮らせて嬉しいわ。あ、なんかこの人だ。なんか作ってくれそう。まったりとしてもちもちして、それでいてくどくなく、まろやかでとろみのある口の中に広がる味わいは、あたかも春風のようなものが作れてくれるかもしれない。ちょっと話しかけてみる。まあ、いなかったもんね。あ、自然家専属の板前だ。海鮮のヤスと呼ばれた俺の、なんだ?にかかれば、どんな魚だって言っとる、魚料理作ってくれるんだ。あ、材料揃ってるって。やった!最高の海鮮料理、海の精の贈り物、作ってやろうか。お願いします。任せとけって、少し待ってろよ。私も覚えたいんだけど。いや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 、魚相手にすごいな、この人。よっしゃ、できたぞ。さあ持ってきな。あ、グルメええな。ありがとうございました。世界中の新鮮な魚が必要だ。新鮮な魚、半品種、付け合わせのソースを作るための生野菜と果実が必要なんだ。やったー、グルメー。すごい、海の精の贈り物、新鮮な海の幸を豪華に使った一品5000。でもだいぶ
魚が多分なくなりましたよね多分そうだよね。あ、こんな名前が、名前っていうか書いてある。カニ味噌残ってるけど多分なくなった気がするよ。またちょっと買いましょうか。いやでも嬉しいな。セインガルドがどこからか攻撃を受けたと聞きました。おはよう結ぶのですから、何か手助けをしないと。やっぱりそういう予定があるんだ。これいいよな。え、一つどうかね。あ、いいですね。ちょっといただこうかな。いただきます。上に行こう。他の坊ちゃまたちはすごく立派な方なのに、サンダーのジョニー様だけチャランパラサス。ご友人も会いたいな。可愛いよねジョニーの部屋。ジョニーのやつ今頃何をしているのかな。いいと思うよ。あ、ジョニーこっちいないからやっぱモリューにいるか。そんな気はしてたよ。空中都市軍が本当に復活したとなると、他国といがみ合ってる場合ではないわ。空中都市軍も広そうだな。天地戦争の遺物、空中都市軍が蘇ったというではないか。なんとしたものか。よし、じゃあここ見て回ったからモリューに行きましょう。きっとあっちにジョニーがいるんだと思います。はい、モリューにやってきました。久々の試練にお出かけなんです。でも船が出ないんです。まだ船ここの辺出せないんだね。町の建て直しのためにも一刻も早くカイドウを復帰させなくちゃ。まだ雨なんだ。まったくどこのドイツだよ。空にへんてこなもん浮かばせてやがったのは。なんか持ってるかと思った。カモメさん、やっぱ黒十字軍の船は森受けの人間が乗らなくちゃな。そうだよね。あれかっこよかったね。お世話になったよな本当に。フェイトボッチャマのファンクラブでも作ろうかね。あ、いいないいな、私も入りたいな。さてじゃあ見ていきましょう。久々に来るフェイト様が領主になられて、私らもようやく安心できるよ。ファンクラブ多いなぁ、ここ。フェイトファンクラブもあり、奥さんのファンクラブもあり。すごいよなぁ。なんだか気持ち悪くて外に出る気にならないわ。そう。ジョニーはどこにいるんだ。後ろにいるかな。ここ行けない。まだ壊れてるわ。どっかにいると思うんですよね。まだちょっと会えてないからな。そうだ、またこれ乗っていくんだ。あとで行くか。乗っていくの後にして、この町には異国のものが増えたぞ。ニャンジャタウンの人かな。私てっきりフェイト様はエレノア様と結婚されると思っていたの。でもいけないわよね、こんなこと言っちゃ。はあ、はあ、ちょっともっともっとそのドロドロ話聞きたいよ。
フェイトモリュー様の治める森有領です。いいね、フェイトの好感度のバカ高いからな、言ったけど。あ、これこの世界のどこかに登れるけど降りれない塔があるんだってな。え、どうせどこかの間抜けなやつが自分の来た階段の場所を忘れて迷ったって落ちたと思うけど、え、あの塔って降りれないの？フェイト様の早い、気が早い。外に出ると影がまだらで気持ち悪いよね。そう思う。外国の酒を作るやつを雇ってみたんだ。へえ、うまい酒に国境ないかな。あ、この人ってこと？ちょっとバニーちゃん邪魔なんだけどな。へえ、すごい。ファンダリアのお酒を赤ベイルの銃に潜めてみせましょう。へえ、いいね。他の国の文化って本で知るよりその国に住んでる人に聞く方がとてもリアルでいいわね。私セインガルドって野蛮人の国だと思っていたけどちょっぴり見直したわ。旅してるんだ。赤ベイルの文化って不思議ですね。新鮮であり、また懐かしい感じでもあり、なかなかいい勉強になります。あー、いい感じだね。いつも冒険者？ハンター仲間がオベロン社の総帥が行方不明になったって噂してるけど本当なのか。そりゃあんなすごい人いなくなったら噂にもなるか。大変なことだぞ、ヒューゴがいないって。赤ベイルは今まで俺のハントの範囲外だったけど、なかなか手頃なところだな。人はいないか。ジョニーどこにいるんだフィータ様はそりゃ素晴らしい方だよ。それは知ってるよ。食材は欲しいけど、この道具屋、あ、持ってるか。魚を消費してしまったからな。また来ちゃった、ここ。あ、いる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 、ゾーニーいるわ。あの空にあるやつなんだか増えてるみたいなんだけど、気のせいかしら。こんなとこで歌ってるよ。我々はとても遊び好き。これはもうやったからゾーニー、お前なんじゃタウンで何やってるんだよ。あ、きちんと日が差さないから洗濯物が乾きにくいよ。おばさんはすごいとこで洗濯物干してるけど。僕は君とこうしてるだけで幸せさ。いや、マセさん、何これゾニーなんだよ、俺の歌が恋しくて冒険に誘いに来たのか。はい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 、来てくれますか。オッケー、グーだぜ。俺の歌が必要ってんなら一緒について行ってやるさ。やったー、ゾニーがまた仲間に入りました。よし、やったー。いやー、にぎわってきましたよ、だいぶ。リュートもそう、手に入れたんだ。そうだよ、そうだよ。最適にすればいいんだよ。なってるか。よし、ちょっとまた、ジョニー。様子見て、パーティー入れたりしようかなと。持ってます。はい。突然そこに生えてきたように空に影ができたんだな。ねえ、空の影は何でしょう。空にも間違ったらなんだか素敵じゃない。まあそれだけ聞くと素敵だけど、昨日夢ったら空に変な屋根みたいなのができて喜んでるんだよ。あそこにはきっと城があって大勢の人間が住んでるんだってね。バカバカしい
か上行けばわかるけど、全然そんなメルヘンじゃないからね。ん？お袋の勧めでよく言うことを聞く妻をもらったけど、なんか物足りないんだ。元気か？そうだよ、助けた兄ちゃんだよ。しょうがないか。あ、そうだ、500ガルドかかるな。まあ行くけど。ここだけお金取るんだよな。500って結構高いよな。あ、まだだ。 F1717 カンテラを持つお化けは絶滅させてはいけない。やっぱあれのヒントじゃん、これ。そんな複雑な、なんか仕掛けみたいのあるな、そこって。も、持つお化け、なんでだろう。させてはいけない。秘密だぞ。1、すごい不安なんだけど。しかも60回でしょ。なかなか時間かかりそうな気がする。やってみなきゃわかんないけど。このゲーム普通にあれだからね、2、3時間セーブなしとかあるからな。あ、まただ。 F24、 誰かに会うまでその場を離れてはならない。なんだなんだなんだ、何言ってんの。24、誰かに、これ書く場所がなくなってきちゃった。ちっちゃいとこに書いちゃったから。会うまでその場を離れてはならない。秘密だよ。不思議だ。あとはいっか。道具屋、月見桜。急にここに来て、あれだな、ヒントくれる感じだな。アクアベイル来て。他の町ではそういう人いなかったと思うんだけど。ちゃんと隅々まで回ってはいないからな。また来てね。さて、というわけで、アクアベイル探索、これでおしまいですが、四天の海底洞窟の石碑、もうちょっと見に行ってみようかなと思ってます。一個だけあったので、というわけで行ってきます。はい、四天の海底洞窟に着きました。さあ、覚えられるでしょうか。前回はあれですね、あのグリッド、四国の翼も、スタンも覚えられないという、そんな感じだったんですけども、どうでしょうか。あ、いけるいける。赤き流星は二つ身なりて、彼の地に普段、
何時の名はここに示せ。流星降ってくる。ファイヤーボールじゃないのかな。流星だからファイヤーボールだろう。空を切り裂くグレンの刃、それは永遠に長く続く螺旋。空を切り裂くグレンの刃、永遠に続く螺旋。空中の技だなぁ。烈空山か。ママかける炎、まさしくそれは鳳凰のごとく。鳳凰天空かこれ。鳳凰天空きたー普通の技じゃなくて奥義なんだこれ。やったー、鳳凰天空来ました。特技特技、他破綻じゃなくてこれだ。回転ジャンプ後、目標に炎をまとって攻撃する。へぇ、どういうこと？ちょっと、今度使ってみまーす。はい。嬉しいこれ。8だし。やったー。これは大丈夫と。いうことで。じゃあ、今日はここで、終わりにしようと思います。次回ちょっと助手を探しに行けたらいいなと思っております。では、あ、今使えばよかった。やったー。ちょっとまあ鳳凰天空は待ったということで、いや、せっかくだから使うか。使うの忘れそうだから使っちゃう使っちゃう。敵敵敵、どうせエンカウントは絶対するから。すごいエンカウント率なんだもん。デスティニー。行きます。すごい。すごい。だいぶ後ろに行くけどね。すごいこれは。でも結構高いとこから。高い敵にも届きそうな感じなのかはわからないけど。はい、っていう感じでした。というわけで今日はここまでにします。ご視聴ありがとうございました。